キリスト教会がお送りする世の光。世の光の時間です。大島重則です。今日のイースタースペシャルはヨハネの福音書から復活を信じることができなかったトマスの話です。信じるとは何かということを学んでいます。信じるということは一瞬に起こることではありません。時間を必要とする言葉だと思います。時折聖書のお話を聞いてすぐに素晴らしい、信じますという人に出会うことがあります。しかし私は、もう少しお待ちになったらいかがですかと言います。というのも、やがて少し気に入らないことがあったり、神様への不満があるとすぐに信仰をやめてしまわれるということもあるからです。しかし信じるとは、信じ始める時から、信じるに足るまでの時間を過ごす必要があるのです。トマスには復活を知らされた弟子たちとは違い、本当かどうかわからないと葛藤する8日間がありました。イエス様は信じられないトマスに現れるまで、信じられないという悩みを抱える8日間を過ごすことを大切にされていたのです。イエス様が現れてくださった日、戸は固く閉ざされ、鍵はかけられていました。これはまさしく、信じないと思うトマスの心の状況そのものでした。そこにイエス様は、平安があなた方にあるようにという言葉とともにトマスに現れてくださったのです。イエス様は、信じられないトマスの思いを決してダメだとおっしゃいませんでした。信仰を持つことができないということは不安なことです。自分はいつまでも信じることができないのだろうか。私たちは自分の信仰のなさを責めてしまうことがあります。今日も信じることを戸惑っている皆さんがいるのであれば、あるいはご自分の信仰が今不安と不信仰に陥っているとしても、イエス様はこの朝あなたに平安があなた方にあるようにと言ってくださいます。ぜひこのイースターに不安の中をあえてゆっくりと悩んでほしいと思います。時間をかけて悩む悩みがやがて神様への祈りとなって向かうときに、復活されたイエス様だけがもたらすことのできる不思議な平安があなたの心の中にもたらされます。今朝も私たちはイエス様の平安をいただいて一日を始めたいと思います。あなたに平安がありますように。ポッドキャストでお聞きいただいている世の光は、全国7つの放送伝道協力会の協力でお送りしています。ところであなたもキリスト教会にいらっしゃいませんか？各地域の放送伝道協力会では、あなたのお近くのキリスト教会を紹介しています。最寄りの駅名、もしくはバス停名を書いてお問い合わせください。また、番組の係では、分かりやすい聖書通信講座をご用意しています。無料のコースもありますので、お気軽にお問い合わせください。今日は、福井放送伝道協力会のお問い合わせ先をご紹介します。郵便番号 910-8691、910-8691、福井中央郵便局、支所箱9番、世の光です。教会がお送りする世の光。世の光の時間です。いかがお過ごしでしょうか。福井誠です。継続は力なり、聖書を一日一日と読み進むなら不思議にも自然に養われるものがあります。今日も聖書を開いてまいりましょう。伝道者の書8章17節から、すべては神の御業と題してメッセージをお伝えいたします。すべては神の御業であることが分かった。人は日の下で行われる御業を見極めることはできない。皆さんは、今の自分だったらあんな風にはしなかっただろう、
そのように考えたことはありませんか。8章の最初で、伝道者の書の著者は、人の知恵は人の顔を輝かせ、その顔の硬さを和らげると言っていますが、まさにその通り、知恵がなかったがゆえに顔をこわばらせて生きてきたということがあるものです。知恵さえあったなら、あんな不器用なことはしなかったし、こんな人生にもならなかったと思うことがあるものです。けれども注目しましょう。この伝道者の書を書いた著者は、人間の人生はあなたの判断や行動以下で物事が決まるわけでもないとも言うのです。特に8章の後半は、人生には知恵も思慮深さも役に立たない不条理さがあることを語っています。正しい人が痛い目にあって、悪しき者がいい思いをする。どんなに真面目に生きても報われない。むしろいい加減にのらりくらりのうのうとハッピーに生きている者がいる。矛盾だらけの人の世の中で正しく生きる何の意味があろうかと思うことがあるものですね。ただ著者は、まか不思議な人の人生を理解しようと探求した結果、すべては神の御業であることが分かったと結論しています。どんなに物事が不条理に動いていようが、遅かれ早かれ神は正しいことをなされると著者は確信しています。問題は人が物事を見通せないこと。人間はその思考力に限界があるために、物事の結果を自分の頭の弱さのせいにしたり、世の中の不条理さのせいにしていることです。それは実に不幸なことで、そんなことをせず、愛と恵みに満ちた神の良きお取り扱いを信頼して、泰然自若、つまり物事に動じずに生きることが良いというわけですね。正しいことをなさる神を恐れて歩みたいものですね。では良き一週を祈ります。ポッドキャストでお聞きいただいている世の光は、全国7つの放送伝道協力会の協力でお送りしています。ところであなたもキリスト教会にいらっしゃいませんか。各地域の放送伝道協力会では、あなたのお近くのキリスト教会を紹介しています。最寄りの駅名もしくはバス停名を書いてお問い合わせください。また番組の係では、分かりやすい聖書通信講座をご用意しています。無料のコースもありますので、お気軽にお問い合わせください。今日は東海福音放送協力会のお問い合わせ先をご紹介します。郵便番号 464-0044、 464-0044、 名古屋市千種区自由が丘 2-10 世の光センターです。教会がお送りする世の光。世の光の時間です。いかがお過ごしですか。板倉邦夫です。今日は金の亡者たちという題でお話ししましょう。お金の道具としてこき使われていた女性と、人を金の道具としてしか見ない金の亡者たちのお話です。使徒の働き16章です。さて、ある日パウロ一行が川のほとりの祈りの場へ行く途中でした。占いの霊に取り憑かれた女奴隷に会ったのです。彼女は占いをして自分の主人たちに多くの利益を得させていました。この女性は占いの霊に縛られていただけではありません。複数のご主人様の奴隷として、ご主人様たちの金儲けの道具としてこき使われていました。私たち一人一人は、男性も女性も独立した人間として、誠の神様と人々の前に立つものです。占いの霊や人に支配されて奴隷となってはならないはずですね。ところがこの女性がパウロ一行の後についてきては、この人たちは糸高き神のしもべたちで、あなた方に救いの道を伝える方だと幾日も幾日も叫び続けたのです。
パウロは困り果てて彼女の占いの霊に向かい、イエス・キリストの名によって命じる。その女から出て行けと言ったので、その瞬間に占いの霊は女性から出て行ってしまいました。頭に来たのは彼女の主人たちでした。自分たちの利益を得る望みが絶たれたからです。金儲けの手段がなくなってしまいました。占いの霊力のなくなった女性など何の価値もなくなってしまいました。主人たちはゴミくずのように女性を捨ててしまったのです。そして怒りの矛先はパウロとシラスに向かいました。二人を捕まえて役人に引き渡すため広場へ引きずっていきました。そして二人を行政長官たちの前に連行して訴えたのです。長官たちは二人の上着を剥ぎ取り、鞭打ちをしたのです。そして二人を獄に入れるよう命じました。牢獄の監視は二人の足に足かせをしっかりとかけました。この世は悪い霊や人たちに支配され、縛られている人と、金のために縛られ、金の亡者となっている人たちがいるのではないでしょうか。しかし救い主イエス・キリストだけが私たちを悪しき霊から解放し、人の目から自由にし、金の亡者からも自由にしてくださるのです。ポッドキャストでお聞きいただいている世の光は、全国7つの放送伝道協力会の協力でお送りしています。ところであなたもキリスト教会にいらっしゃいませんか？各地域の放送伝道協力会ではあなたのお近くのキリスト教会を紹介しています。最寄りの駅名もしくはバス停名を書いてお問い合わせください。また番組の係では分かりやすい聖書通信講座をご用意しています。無料のコースもありますのでお気軽にお問い合わせください。今日は近畿福音放送伝道協力会のお問い合わせ先をご紹介します。郵便番号 530-8692530-8692、支所箱215番、世の光です。キリスト教会がお送りする世の光。世の光の時間です。お変わりありませんか？岩井元です。第3週の月曜日の今日はマルコの福音書から塩気を保つ人生の祝福をご一緒に考えてみましょう。どんな食事も塩気は重要ですね。塩気を失うとどんなものも味気ないものとなってしまいます。私自身の人生にもピリッとしまった塩気はとても重要ですね。キリストがこの地上を歩まれた時代、キリストは彼のもとに集まってきた人々、そして弟子たちにこう語りました。塩は良いものです。しかし塩に塩気がなくなったら、あなた方は何によってそれに味をつけるのでしょうか？味をつけるでしょうか？あなた方は自分自身のうちに塩気を保ち、互いに平和に過ごしなさい。新約聖書マルコの福音書9章49節50節。キリストはご自身に従う弟子たちに塩気を保ちなさいと語りました。それは清さを保ち、腐れから離れるというチャレンジでした。この直前にキリストは、人は皆火によって塩気をつけられますと語っています。燃える火に例えられているのは苦難や試練のことです。様々な困難な状況や悩みを通して私たちは塩気を保つ真実な歩みへと導かれていくのですね。また塩にはこの腐れを防ぐという働きだけではなく、食事に味をつけ、またミネラル豊かな塩は栄養を補う働きもしました。さらに塩は時間によっても日によっても品質が損なわれにくいので、大切な契約にも用いられる貴重なものだったのです。塩気を保つ人生は、自らを豊かにするよりも自分の存在をなくし溶け込んで他の存在に影響を与えます。
すなわち塩気を保つ人生は周りの人々に豊かな祝福を与えていくのです。また聖書の他の箇所には、あなた方の言葉がいつも親切で塩味の効いたものであるようにしなさいとあります。どんな会話も相手に対する尊敬と親切、そして清さと知恵に満ちるものとし、周りの方々に神の祝福を届けるものとさせていただきたいと願っています。キリストが私たちに求める塩気を保つ人生は、神の愛に裏付けられ私たちを平和に導くのです。聖書の言葉、あなた方は自分自身のうちに塩気を保ち、互いに平和に過ごしなさい。マルコの福音書9章50節。ポッドキャストでお聞きいただいている世の光は、全国7つの放送伝道協力会の協力でお送りしています。ところであなたもキリスト教会にいらっしゃいませんか？各地域の放送伝道協力会では、あなたのお近くのキリスト教会を紹介しています。最寄りの駅名もしくはバス停名を書いてお問い合わせください。また番組の係では、分かりやすい聖書通信講座をご用意しています。無料のコースもありますので、お気軽にお問い合わせください。今日は四国福音放送伝道協力会のお問い合わせ先をご紹介します。郵便番号 770-8691 770-8691、徳島中央郵便局支所箱46番、世の光です。教会がお送りする世の光。世の光の時間です。お聞きくださりありがとうございます。羽鳥よりかずです。今週は先週に引き続きイースタースペシャルをお送りしてきました。今日はその最後のお話です。イースターとはキリストの復活を記念する時のことです。今週の日曜日、キリスト教会ではキリストの復活を記念する礼拝が行われました。キリストの復活は、教会にとって最も重要な出来事です。今日は、そのキリストの復活について、新約聖書のエペソ人への手紙の2章からお話しします。エペソの2章では、まず、あなた方は自分の罪の中で死んでいたものであり、生まれながらにして、神の御怒りを受けるべきものでしたと教えています。聖書は、人は自分の罪の中に死んでいると教えているのです。罪とは、神に従わずに自分勝手に生きることです。神との関係において、神から離れている状態を言います。そのようなものは、神の怒りを受けるべきものなのです。そしてエペソの手紙はこう語ります。しかし、憐れみ豊かな神は、背きの中に死んでいた私たちを、キリストと共に生かしてくださいました。神は、罪の中に死んでいた私たちを、復活されたキリストと共に生かしてくださったのです。これはキリストによる私たちの復活です。このように神は、キリストによって、人に救いを与えてくださるのです。神は、私たちを愛してくださったその大きな愛のゆえに、私たちをキリストと共に生かしてくださいます。先週の話で、キリストの十字架に、神の大きな愛が表されていることをお話ししました。それと同じように、キリストの復活にも、神の大きな愛が表されているのです。しかし、キリストによって自動的にすべての人が救われるのではありません。キリストによる救いは神の恵みです。人はその神の恵みとしてのキリストによる救いを受け取らなければいけないのです。この恵みを受け取るためには、キリストを信じなければなりません。神は
キリストを信じる者を救ってくださいます。救い主である神の御子キリストを信じて神の救いをいただきましょう。ポッドキャストでお聞きいただいている世の光は、全国7つの放送伝道協力会の協力でお送りしています。ところであなたもキリスト教会にいらっしゃいませんか？各地域の放送伝道協力会では、あなたのお近くのキリスト教会を紹介しています。最寄りの駅名もしくはバス停名を書いてお問い合わせください。また番組の係では、分かりやすい聖書通信講座をご用意しています。無料のコースもありますので、お気軽にお問い合わせください。今日は岩手世の光放送実行委員会のお問い合わせ先をご紹介します。郵便番号 020-0066 020-0066 盛岡市上田三丁目 6-36 世の光です。キリスト教会がお送りする世の光。世の光の時間です。お元気でお過ごしでしょうか？関根弘樹です。イエス・キリストは私たちの罪のために十字架について死なれた。しかし3日目に約束通りによみがえられた。この十字架と復活の出来事は聖書の中心です。イエス・キリストが死を打ち破り復活されたことは、私たちに三つのことを保証してくれます。それは一体何でしょう？まず第一は、復活の事実は、聖書の御言葉の確かさを保証します。弟子のヨハネは、イエス・キリストについて、次のように紹介しました。言葉は人となって、私たちの間に住まわれた。これはイエス様の言葉と行動がいつも一致していたということを表しています。イエス様は、すべて疲れた人、重荷を負っている人は私のところに来なさい。私があなた方を休ませてあげますと言われました。また、私を信じる者は決して滅びることなく命を持つと言われました。そしてイエス様は何度も、私は殺されるが3日目によみがえると語っておられました。ですから、復活の事実はイエス様の語られた言葉の全ては確かであったということを保証するんですね。そして2番目は、復活の事実は、朽ちることのない命というものを保証します。イエス・キリストは、私は蘇りです。命です。私を信じる者は、死んでも生きるのです。と言われました。なんと大胆な言葉でしょう。でも、もし、復活されていないなら、イエス様は大嘘つきで、何の説得力もありませんよね。イエス・キリストは、信じる者は死んでも生きると約束されました。イエス・キリストの復活は、朽ちることのない命を保証する出来事になったのです。そして、3番目は、復活の事実は、イエス様が今も生きておられるということを保証します。復活されたイエス様は、今も生きておられます。そして聖書を読むと、一人一人の心の扉をノックしてくださっていると書かれているんです。もし、その声を聞き、イエス様を、人生の救い主として心の真っ只中に受け入れるなら、イエス様はあなたと一緒に住むのだ、新しい歩みが始まるのだと約束されるのです。イエス様は復活された生ける神様です。あなたを生かす神様です。いつまでも変わることのない神様です。ですから、心を開いてこの方を自分の人生の救い主として心の真ん中にお迎えし歩んでいくこと、それが復活のイエス様に対する私たちの応答なんですね。ポッドキャストでお聞きいただいている世の光は、全国7つの放送伝道協力会の協力でお送りしています。ところであなたもキリスト教会にいらっしゃいませんか？各地域の放送伝道協力会では、あなたのお近くのキリスト教会を紹介しています。最寄りの駅名もしくはバス停名を書いてお問い合わせください。また番組の係では、分かりやすい聖書通信講座をご用意しています。
無料のコースもありますので、お気軽にお問い合わせください。今日は山形世の光放送伝道協力会のお問い合わせ先をご紹介します。郵便番号 990-8691 990-8691 山形郵便局支所箱72番世の光です。キリスト教会がお送りする世の光。世の光の時間です。お聞きくださりありがとうございます。羽鳥よりかずです。私は去年心臓の手術を受けました。心臓の内側を焼く手術でしたが、わずか4日間の入院でした。体に小さな傷がつくだけで、その傷も数週間ですっかりなくなりました。さて、聖書にはイエス・キリストが様々な病気を癒した奇跡のことが記されています。それらの奇跡は本当にあったことでした。そしてその奇跡は単なる病気の治療だけではありませんでした。奇跡はキリストが神の使わされた救い主であることの印だったのです。今日は新約聖書のルカによる福音書の5章で語られているキリストによる二つの病気の癒しの奇跡から、キリストがどのような救い主であるのかをお話しします。二つの病気は、ツァラートとチューブという病気でした。ツァラートとは、神が汚れているとされた皮膚の病気です。この病気にかかった人は、医者ではなく、祭司に自分を見せなければなりませんでした。ツァラートのある人は、神の前に出ることができず、人々からも離れて生活しなければなりませんでした。治った人は、それを祭司に見せて、患部が治っていれば、祭司に清いと宣言されて、神を礼拝することができ、日常生活に戻ることができたのです。祭司は、ツァラートを治すことはできませんでした。ただ、患部を診断するだけだったのです。キリストはそのツァラートを癒されたのです。キリストは人を清めて神を礼拝できるものとしてくださったのです。もう一つの病気はチューブでした。これは神経が麻痺してしまう病気のことです。チューブの人が友人たちによってキリストのところに運ばれてきました。キリストはその人を癒されるときに、地上で罪を許す権威を持っていることをあなた方が知るためにと言われました。この二つの奇跡から、キリストが病気を癒すだけでなく、人を清めて神との関係を回復することができ、人の罪を許す権威を持っておられることがわかります。キリストこそ誠の救い主なのです。明日は日曜日です。お近くのキリスト教会にいらしてください。ポッドキャストでお聞きいただいている世の光は、全国7つの放送伝道協力会の協力でお送りしています。ところであなたもキリスト教会にいらっしゃいませんか？各地域の放送伝道協力会では、あなたのお近くのキリスト教会を紹介しています。最寄りの駅名もしくはバス停名を書いてお問い合わせください。また番組の係では、わかりやすい聖書通信講座をご用意しています。無料のコースもありますので、お気軽にお問い合わせください。今日は山形世の光放送伝道協力会のお問い合わせ先をご紹介します。郵便番号 990-8691 990-8691 山形郵便局支所箱72番世の光です。
教会がお送りする世の光。世の光の時間です。お元気でお過ごしでしょうか。関根博之です。今日は最初に聖書の言葉を紹介いたしましょう。新約聖書第一ペテロの手紙5章10節、あらゆる恵みに満ちた神、すなわちあなた方をキリストにあって永遠の栄光の中に招き入れてくださった神ご自身が、あなた方をしばらくの苦しみの後で回復させ、固く立たせ、強くし、不動のものとしてくださいます。聖書の神様は私たちの人生に無関心な冷酷な神様ではありません。聖書が教える神様はあらゆる恵みに満ちた神様です。それは私たちがたとえ苦しみにあったとしても、そこから回復させ、動かされることのないものとしてくださるのだ、そう約束される神様なんです。まあ、誰もが苦難、苦しみというものは遠ざけたいものですよね。しかし聖書は、苦難とか苦しみというものを、そういうものがあなたをダメにするのではなくて、そうした苦難や苦しみによってあなたの人生をより骨太にすると約束しているんです。冒頭に紹介した聖書の言葉の中に、あなた方をしばらくの苦しみの後で回復させとありますけれど、この回復という言葉は骨折した時、その骨折を治すのに用いられた言葉だそうです。私たちは人生につまずいて、まるで骨折して歩けなくなってしまうような、そんなようなことがありますよね。でも神様はあなたを回復させ、しっかりと立ち上がることができるようにしてくださると約束しているのです。私たちは落胆することがあります。失敗も挫折も様々な試練も経験します。ああ、もうダメだと意気消沈してしまうような出来事も私たちは経験します。しかし神様はそうした一つ一つの出来事を通してあなたをダメにしてしまうのではなくて、あなたを回復させると約束してくださるのです。旧約聖書の詩編の作者はこう記しています。苦しみにあったことは私にとって幸せでした。もちろんこの言葉は苦しみの真っただ中にあるときにはなかなか言うことができませんよね。でもお互いが自分の人生を振り返ったときに、確かにあの苦しみがあったからこそ私はそこから様々なことを学び、回復が与えられ大きな人生の転機となったのだと言わしめる人生でありたいですよね。苦しみを乗り越えさせてくださる天地を創造された神様がいてくださいます。この方を信頼し、委ね、歩んでいきましょう。ポッドキャストでお聞きいただいている世の光は、全国7つの放送伝道協力会の協力でお送りしています。ところであなたもキリスト教会にいらっしゃいませんか？各地域の放送伝道協力会では、あなたのお近くのキリスト教会を紹介しています。最寄りの駅名、もしくはバス停名を書いてお問い合わせください。また番組の係では分かりやすい聖書通信講座をご用意しています。無料のコースもありますのでお気軽にお問い合わせください。今日は福井放送伝道協力会のお問い合わせ先をご紹介します。郵便番号 910-8691 910-8691 福井中央郵便局支所箱9番世の光です。キリスト教会がお送りする世の光。世の光の時間です。いかがお過ごしでしょうか。大島重則です。今月はイエスキリストの復活されたイースターを過ごしています。ヨハネ福音書にはイエスキリストの復活を信じないというトマスという人が出てきます。トマスは、私はその手に釘の跡を見、私の指を釘のところに差し入れ、また私の手をその脇に差し入れてみなければ、決して信じませんと言った人でした。復活されたイエス様は、信じないと言ったトマスの前に現れて、
十字架に釘打たれた時の手を差し出して、トマスに言われました。あなたの指をここにつけて、私の手を見なさい。手を伸ばして、私の脇に差し入れなさい。信じないものにならないで、信じるものになりなさい。これは信じられないトマスへの皮肉なのでしょうか。そうではないと思います。もしイエス様が皮肉を言うのであれば、信じないとトマスが言った瞬間に現れて皮肉を言われたでしょう。イエス様は本当にトマスが手を入れようとしたら入れさせてくださったと思います。トマス、あなたが信じるようになるためならば触りなさい。信じることができるならば、あなたの指が私のこの手のひらの穴に入れられて、もう一度十字架のあの激痛が走ろうとも私は構わない。トマス、それよりも信じる者になってほしい。イエス様は神を信じない者が信じることができるために、ご自分の復活を否定する弟子に対しても、神が神であることのプライドも捨てて言われるのです。トマス、私が十字架にかかったのはまさにあなたが信じることができるためなのだ。トマスはイエス様のへりくだる神の姿に出会ったとき、自分の目の前に差し出された十字架の傷こそ、神を信じないままでいる私の罪のための傷だということがよくわかったのです。目の前に差し出されたあの穴の開いた傷の中に、自分自身の罪のための傷だということを発見するのです。今朝もイエス様は私たちに、ご自分の傷跡を差し出しておられます。あなたが信じることができるためなら、十字架の痛みが今一度走ろうとも構わないとおっしゃいます。この十字架の愛を前にして、私たちもまた信じないものにならないで信じるものにさせていただきたいと思います。ポッドキャストでお聞きいただいている世の光は、全国7つの放送伝道協力会の協力でお送りしています。ところであなたもキリスト教会にいらっしゃいませんか。各地域の放送伝道協力会では、あなたのお近くのキリスト教会を紹介しています。最寄りの駅名もしくはバス停名を書いてお問い合わせください。また番組の係では、わかりやすい聖書通信講座をご用意しています。無料のコースもありますので、お気軽にお問い合わせください。今日は中国地方放送伝道協力会のお問い合わせ先をご紹介します。郵便番号 734-8601、 734-8601、 広島宇品郵便局支所箱6番世の光です。お送りする世の光。世の光の時間です。いかがお過ごしでしょうか。福井誠です。継続は力なり。聖書を一日一日と読み進むなら、不思議にも自然に養われるものがあります。今日も聖書を開いてまいりましょう。雅歌3章5節から、愛がそうしたいと思う時まではと題してメッセージをお伝えいたします。揺れ起こしたり書き立てたりしないでください。愛がそうしたいと思う時までは。雅歌はヘブル語ではシール・ハ・シディーム、直訳すれば歌の中の歌です。ヘブル語では単語を二度繰り返すと最上級になるので、最も優れた歌という意味になります。伝統的にユダヤ人はこの書をイスラエルに向けられた神の愛を主題としていると考えてきましたし、キリスト教会でも教会に対するキリストの愛を伝えるものとして読んできました。著者は一般にソロモンと考えられていて、ソロモンとその相手方の女を主役とした恋愛劇の詩となっています。そこでどの節が誰のセリフなのかを注意しながら読んでいくことが大切です。今日読んだ箇所は、
相手方の女性のセリフになりますね。少し背景を説明すると、深く強い恋愛関係を求め合う男性と女性の思いが初めに語られていきます。そのような衝動性を伴う恋愛感情に女性は慎重で、揺り起こしたりかき立てたりしないでください、愛がそうしたいと思う時まではと語っているわけです。つまり言いたいことは、愛というのは関係の中に自然に目覚めるもの、育ってくるもの、実を結ぶ時を要するものだということです。時とともに深みを増し、いつしか二人は結び合っていると気づかされるものなのです。ことさら意図的に関係を作り出そうとして作り出すものではないということですね。神と人の関係も同じです。こうして毎日聖書を読みながら自然に育ってくるものがあるのです。かの宗教学家バッハは、この画家をもとにカンタータ140番、目覚めよと我らに声が呼びかけるを作曲しました。バッハはイエスと私たちとの関係を歌う霊的な歌としてこれを作ったのですが、それはやがて天に迎えられる時までに私たちと神との愛の関係が深められていく素晴らしさを歌っています。神との愛も自然に育つものであることを覚えて聖書を読み続けたいものですね。では良き一生を祈ります。ポッドキャストでお聞きいただいている世の光は、全国7つの放送伝道協力会の協力でお送りしています。ところであなたもキリスト教会にいらっしゃいませんか？各地域の放送伝道協力会では、あなたのお近くのキリスト教会を紹介しています。最寄りの駅名もしくはバス停名を書いてお問い合わせください。また番組の係では、分かりやすい聖書通信講座をご用意しています。無料のコースもありますので、お気軽にお問い合わせください。今日は近畿福音放送伝道協力会のお問い合わせ先をご紹介します。郵便番号 530-8692 530-8692 支所箱215番、世の光です。教会がお送りする世の光。世の光の時間です。いかがお過ごしですか？板倉邦雄です。今日は主イエスを信じなさいという題でお話ししましょう。信じる者は救われると、信心の大切さを子供の頃から親に言われました。しかし、何を信じるのか、誰を信じるのか、その信仰の相手、対象については教えられませんでした。使徒の働き16章の続きです。パウロとシラスはピリピの町で獄中の人となってしまいました。ローマ人が採用も実行もしてはならない風習を2人が宣伝していたからであります。でも本当のところは、訴えた人たちの利益が2人によって損なわれたからでしたね。さて、真夜中の頃でした。パウロとシラスの二人は獄中で神に祈り、神への賛美の歌を歌い続けていました。囚人たちは彼らの賛美の歌声に耳を澄まして聞き入っていたのです。旧約聖書の詩編に節をつけて歌っていたのではないでしょうか。我が魂を主を褒めたたえよ、私は生ける限り主を褒めたたえ、我が神を褒め歌おう。その時でした。突然グラグラと大揺れの地震が起こり、牢獄の土台が揺れ動き、扉は全部たちまち開いて、囚人を縛る鎖も解けてしまったのです。牢獄の監視人はびっくりして目を覚ましました。牢獄の扉が全開しているのを見て、監視は囚人たちが逃げ出してしまったと思い込み、剣を抜いて自害しかけたのです。そこでパウロは大声を上げました。自害してはいけない、私たちは皆一人残らずここにいる。
すると牢獄の看守は明かりを手にして獄中に駆け込んできました。そしておののき恐れながらパウロとシラスの前にひれ伏したのです。それから二人を獄中の外に連れ出して言いました。先生方、私は救われるために何をすべきでしょうか。二人は答えました。主イエスを信じなさい。そうしたらあなたもあなたの家族も救われます。看守は真夜中にもかかわらず二人を引き取ってその打ち傷を洗ってやりました。パウロとシラスの二人は看守とその家族一同とに神の言葉を語って聞かせました。するとその場で看守はイエス・キリストを信じました。そしてその家族も一人残らずバプテスマ、洗礼を受けたのです。ポッドキャストでお聞きいただいている世の光は、全国7つの放送伝道協力会の協力でお送りしています。ところであなたもキリスト教会にいらっしゃいませんか？各地域の放送伝道協力会では、あなたのお近くのキリスト教会を紹介しています。最寄りの駅名もしくはバス停名を書いてお問い合わせください。また番組の係では分かりやすい聖書通信講座をご用意しています。無料のコースもありますのでお気軽にお問い合わせください。今日は四国福音放送伝道協力会のお問い合わせ先をご紹介します。郵便番号 770-8691770-8691 徳島中央郵便局支所箱46番世の光です。教会がお送りする世の光。世の光の時間です。お元気ですか？岩井元です。第4月曜日は歴史の中を歩んだクリスチャンの生涯から学んでいますが、今日はパイオニアの創業者松本望について学んでみましょう。明治38年神戸でキリスト教の伝道師松本裕二の次男として生まれた松本は、幼い時から勤労の精神を養っておかねばならぬという父の教育で、小学校の3年生から新聞配達をし、そして猛勉強して入った関西学院中学校では、多くの賛美歌に触れ、聖書を学び、様々な感化を受けるのです。しかし、中退を余儀なくされた松本は、音響機器会社などで勤務します。その間、関東大震災を経験し、神戸に戻り、また敗血症を患うなど、苦難の連続でした。しかしその中でも神への信頼は揺るがず、生涯を共にすることになる妻千代と結婚し、二人で貧しい中をも懸命に生きていきます。若い頃から多くの音楽を聴いてきた松本は、ラジオを作成したりあらゆるチャレンジをする中、音にこだわり続けました。ラジオ輸入商の高木商会に勤めていた時、ある方から、あなたの人柄を見込んで独立資金を援助しようと言われ、融資を受けた松本は昭和12年、国内初のダイナミックスピーカー A8 の開発に成功し、音響業界に衝撃を与えました。そして翌昭和13年に福音商会電気製作所を設立し創業します。福音とはキリストの十字架と復活による人々の救いのことですね。幼い頃から神を信じ、キリストにある人生を考えていた松本は、音によって社会貢献するというビジョンを持って社名をつけたそうです。その背後には、何よりも神様の栄光を表したいという思いもあったことでしょう。昭和22年には、福音電気株式会社と改組し、昭和36年には社名をパイオニアに改称します。その後もパイオニアは松本のビジョンと開拓スピリットを持って、セパレートストレオやレーザーデスクの開発、商品化を成功させていくのです。若い時のビジョンが世界に貢献し、また神様の栄光を表すことになっていったのです。聖書の言葉、あなたの若い日にあなたの創造者を覚えよ、災いの日が来ないうちに
また何の喜びもないという年月が近づく前に。伝道者の書12章1節。ポッドキャストでお聞きいただいている世の光は、全国7つの放送伝道協力会の協力でお送りしています。ところであなたもキリスト教会にいらっしゃいませんか？各地域の放送伝道協力会では、あなたのお近くのキリスト教会を紹介しています。最寄りの駅名もしくはバス停名を書いてお問い合わせください。また番組の係では、分かりやすい聖書通信講座をご用意しています。無料のコースもありますので、お気軽にお問い合わせください。今日は岩手世の光放送実行委員会のお問い合わせ先をご紹介します。郵便番号 020-0066 020-0066 盛岡市上田3丁目 6-36 世の光です。キリスト教会がお送りする世の光。世の光の時間です。いかがお過ごしでしょうか？大島重則です。今月はイエス・キリストの復活されたイースターを過ごしています。ヨハネ福音書にはイエス・キリストの復活を信じないというトマスという人が出てきます。トマスの前にイエス様が現れた時、トマスは言います。私の主、私の神。私のという言葉は愛の言葉です。夫というのと私の夫というのは響きが違います。子供ではなく私の子供というと愛の響きが伴います。神を信じるということの中心にあるのは愛です。私たちの信じる神様は宇宙概念でも道徳的な真理でもない、人となられた神です。そしてこの神様は、私のという人格的で個人的な関係を私たちと持つことを求めておられます。神様は今朝も、あなたは私の愛する子、あなたは私のものと個人的に語りかけてこられるのです。トマスは8日間悩みながら、この神様の愛に、私の主、私の神と答えました。信仰を持ってからも疑うことは何度もあります。しかし愛は疑いを覆うのです。愛は疑っても悩んでも信じることをやめない根拠があります。それは私の罪のために十字架にかかられた愛です。私が自分で自分のこの罪をどうすることもできませんでした。しかしイエス様は十字架にかかり、私の罪を解決してくださったのです。この十字架の愛を思うときに、疑いは信仰を持たないだけの理由にはなりません。この愛を知ったとき、みんなが信じているからというみんなの神ではなく、私の神となるのです。頭で理解できた結果ではなく、私のという個人的な関係が生まれ、他の誰が信じなくとも私は信じるという告白になります。そしてこの神を知るために、この神に出会うために必要なのは、こちらも愛そうとしてみることです。愛は相互の関係です。愛は一方的な関係ではわかりません。神を愛そうとする一歩目、それは祈りです。神様、あなたはいるんですかと問いかけていただきたいと思います。神様との愛の対話を始めるのです。なぜならキリスト教は愛の信仰、祈りの信仰だからです。やがてあなたは必ず、あなたの心の扉の前に立っておられるイエス様と出会い、いつの日か私の主、私の神という信仰告白が生まれていきます。ポッドキャストでお聞きいただいている世の光は、全国7つの放送伝道協力会の協力でお送りしています。ところであなたもキリスト教会にいらっしゃいませんか？各地域の放送伝道協力会では、あなたのお近くのキリスト教会を紹介しています。最寄りの駅名もしくはバス停名を書いてお問い合わせください。また番組の係では、
分かりやすい聖書通信講座をご用意しています。無料のコースもありますので、お気軽にお問い合わせください。今日は東海福音放送協力会のお問い合わせ先をご紹介します。郵便番号 464-0044、 464-0044、 名古屋市千種区自由が丘 2-10 世の光センターです。キリスト教会がお送りする世の光。世の光の時間です。いかがお過ごしでしょうか。福井誠です。継続は力なり、聖書を一日一日と読み進むなら不思議にも自然に養われるものがあります。今日も聖書を開いてまいりましょう。詩編110編3節から、キリストの復活と私たちの復活と題してメッセージをお伝えいたします。あなたの民はあなたの戦いの日に喜んで仕える。聖なる意向をまとって、夜明け前からあなたの若さは朝露のようだ。今日も先週に続いてイースター特別番組です。本来ならイエスの復活の場面を取り上げて、イエスの復活とその意義としての私たちの復活について語るところですが、今日も先週と同様に詩編から読んでみましょう。詩編の110編もまたメシア予言と呼ばれているもので、特にこの詩編はイエスが復活して天に戻られた後起こった出来事、ペンテコステにおいてその意味を解き明かすペテロの説教の中で引用されているものです。そこでペテロはイエスが旧約聖書で予言されている通りに復活し、その確かなる王権を示されたことを証ししています。イエスの復活はイエスを葬り去った当時のイスラエルやローマの支配に勝る主の王権を示すものでした。まさにイエスが全てに勝る万物の王であることを示したのです。初代教会のキリスト者はイエスのその優れた王権を認め、イエスの新しい王国の時代が明けたことを確信して宣教へと出ていったのです。実にその姿は朝明けの露のごとし、麗しく力強いものであったと例えられるものでした。その復活の意義は、今日も変わることがありません。今なお、イエスの復活は、イエスの王権、この世のすべての国家に勝り、すべての国を支配する神の国が存在していることを明らかに表されています。目に見える今日の社会は、腐敗と汚職、争いと敵意に溢れているかもしれません。しかしそのような国々を新しくする平和と愛、誠実と真実に満ちた神の国が始まっていて、完成へと向かっているのです。ぜひ教会へ行って、この世にあってイエスの復活の福音が誠に生きて働いていることを知っていただきたいと思います。では良き一生を祈ります。ポッドキャストでお聞きいただいている世の光は、全国7つの放送伝道協力会の協力でお送りしています。ところであなたもキリスト教会にいらっしゃいませんか。各地域の放送伝道協力会では、あなたのお近くのキリスト教会を紹介しています。最寄りの駅名、もしくはバス停名を書いてお問い合わせください。また番組の係では、分かりやすい聖書通信講座をご用意しています。無料のコースもありますので、お気軽にお問い合わせください。今日は中国地方放送伝道協力会のお問い合わせ先をご紹介します。郵便番号 734-8601、 734-8601、 広島宇品郵便局支所箱6番、世の光です。